天の太鼓の音色と名付けられる勝利の歌、法王ジグメプンツォクリンポチェ著。あらゆる守護者と勝利の知恵を一身に集めた文殊師利同士よ。いつも胸の八花弁の蓮華の中心にお座りくださり、私の話す言葉がすべての衆生に利益をもたらしますように。人心なる道にして光り輝く神髄俗チェンは、その言葉を耳にするだけで存在の根が断ち切られ、要点を収集するならば6ヶ月で下脱する。このことだけは心の奥底に染み込ませておきましょう。この真理と巡り会えた幸運な方々は、かつて多号にわたって資料を集積していて、聖なる普賢菩薩とご縁を等しくするということですので、心の友の皆様は大いにお喜びになってください。恐怖に満ちた輪廻にさまよう有情を永遠の幸福の地に救い出すために、利他の思考と行為を担い、自己愛を有毒の食べ物のように手放しましょう。これらの言葉をお話しした善根によって、一切衆生が輪廻の深淵から救い出され、右縁の弟子たちがいつまでも喜びに満ち、西方極楽浄土に往生しますように。